ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。さーて、いつもの通り、閲覧注意なものを紹介していくぜ。本当に閲覧注意な画像や動画、解説もあるから、苦手な題材だったらブラウザバックすることをおすすめするわ。今日の題材はこちらね。実在するモンスターみたいな生き物5選。待って。モンスターみたいな生き物？その通り、今回はどう見てもモンスターにしか見えない実在の生き物を紹介しようと思うぜ。まあ、モンスターっぽいって言っても色々いるし、よく強そうな生き物とか紹介されてたりするものね。ああ、かっこいい角を持っている動物とか、ものすごい巨体の動物とかもいるな。じゃあ、今回はどんなモンスターっぽい生き物を紹介するの？そうだな。世の中にはかっこよかったり、可愛かったり、色々なモンスターっぽいやつがいるしな。そうよね。よし、決めたぜ。せっかくだから、今回は気持ち悪いモンスターっぽいやつを紹介しようと思うぜ。はぁ？あんた、今なんて言った？今回は気持ち悪いモンスターっぽい生き物を紹介するぜ。いや、なんでよりによってそんな。ということで、早速始めるぜ。では、一つ目はこちらだぜ。うわ、キモ。いや。これ何？気持ち悪いのも、化け物っぽいのもわかるんだけど、全貌が見えない感じ？おっと、じゃあ、もう少し引いた画像にしてみるか。キモ。何これ、ミミズとかそういう類のやつ？こいつはオニイソメといってな、海底に生息する多毛類だ。多毛類？それにイソメってなんか聞いたことあるわね。多毛類とはゴカイとか、それこそイソメとかの関係動物の類型で、種類も非常に多い分類に当たるぜ。霊夢が言っているイソメってのはこいつのことだな。そう、これよ、見たことあるわ。よく釣り餌に使われていて、海の近くなんかではコンビニでも売られているくらいに一般的なものだな。で、そのイソメの一種であるオニイソメだが、釣り餌にされるイソメとは大きく違う生き物なんだ。オニイソメは海底の土に長い体を隠し、5本の触覚に外部の刺激が届くのを辛抱強く待ち、獲物を感知すると攻撃するぜ。鋭い歯を持っていて、獲物が半分に切断されることがあるほどの速度で攻撃することが知られているんだ。画像じゃわからないから動画を見せるぜ。もう動画？むっちゃ素早いじゃないの。しかも砂の中に引きずり込んでくとか恐怖だわ。海底の砂の中に身を潜めて、鋭い歯により獲物を仕留め、麻痺、致死性の毒物を獲物に注入し、動きを止める。獲物が自身よりも大きくても関係なく、その毒によって仕留め、砂の中に引きずり込んで安全に食すわけだ。その鋭い歯はこんな感じになっているぜ。この部分が歯だったのね。それにしても気色悪い顔してるわ。でもあれね、さっきから襲われている魚を見る限り、オニイソメってそこまで大きくないのよね。観測されているオニイソメの多くは、だいたい直径3センチメートル未満くらいのものだから、見かけは大きくはないな。やっぱりね。だとすると、ちょっと怖さも薄れるわね。見かけはってどういうこと？直径はそこまで大きくはないが、体長は1メートルほどの個体が多く見られるんだぜ。1メートル？それくらいで驚いてちゃ困るな。大体の個体はそれくらいだが、観測された中では3メートルを超える個体もいたんだぜ。3メートルって天井まで届くじゃないの。砂の中に数メートルもあるオニイソメがいるってこと？どんな姿なのか想像もできないわね。想像しづらいよな。だから、映像を用意したぜ。ちょっと、誰もそんなこと望んでな。うわ、キモ。うわ、これでも体長は1メートルほどだけどな。いや、もう、なんでこういう奴らはこんなに気持ち悪いのかしら。顔とか歯とかがモンスターって感じだと思ったけど、全身の方がいかにもモンスターって感じだわ。余談になるが、砂や海水、サンゴ礁を丸々引き込んで水槽に魚を飼うための環境を用意すると、
オニイソメも一緒に連れてきてしまうことが時々あって、知らぬ間に魚を食べて水槽を台無しにされることがあるようだぜ。確かに砂とかをごっそり取ってきて水槽に入れたら、気づかなそうね。後になってこんな奴がいるって気づいたら、さぞ驚くでしょうね。さて、次の紹介に行くぜ。しょっぱなから気持ち悪い生き物だったわね。趣旨通りだけど。次はこちらね。何よ、全然普通じゃないの。これのどこがモンスターっぽい生き物なの？どう見ても普通の魚よ。ああ、そうだな。どう見ても普通の魚だよな。だが、こいつはこんなとぼけた顔しているが、本気を出すとこんな顔になるんだぜ。それってどういう？はぁ、何よこれ。怖。この魚はサーカスケックフリンジヘッドといってな、コケギンポという魚の仲間だ。アメリカ西海岸に生息する体長30センチメートルくらいの魚で、貝殻の中や岩の隙間を住処とする習性があるぜ。獲物が近寄ってくると、勢いよく飛び出し、大きな口でエビやカニなどの甲殻類や、小魚を捕食するんだ。へえ。こう見るとやっぱり普通の魚って感じよね。これがどうしてああなるのよ。さっき、貝殻や岩の隙間を住処にすると言ったろ？その習性により、どうやら縄張り意識が強いようでな。このサーカスケックフリンジヘッドは外敵や自分と同種族には非常に獰猛に反応するんだぜ。獰猛？それがさっきの顔？ああ、そうだぜ。この顔はいわゆる威嚇行為なんだ。自分の縄張りに近寄ってくる同種や敵に対しては、このように大きな口をさらに大きく開いて威嚇して追い返すんだぜ。画像より、これは動画の方が見栄えがいいな。本当に口を広げてこの顔になっているのね。それに、何これ、口を広げ合って喧嘩してるけど。同種の場合、こんな感じで口を広げて、互いの口の大きさを比べ、そして押し合いをして強さ比べをするんだぜ。で、大きさや強さが負けた方は、逃げていくってわけだ。なるほどね、なかなか迫力あるじゃないの。ちなみにこのサーカスケックフリンジヘッドは、別名エイリアンフィッシュとも呼ばれているぜ。エイリアン？有名な映画でプレデターってのがあるだろ？それに出ている宇宙生命体に似てるからじゃないか、って言われているな。ああ、なるほど。口の開き具合とか、なんかデジャブを感じてたけどこれか。まさしくエイリアン。モンスターみたいな生き物だったわね。さて、まだまだ行くぜ。次はこちらね。何この口裂け。これ、どういうこと？口裂けなのよね？顎がしゃくれてるとかじゃなくて？もう少し角度を変えた画像を見てみるか。うわぁ、怖。口裂けとかそんなレベルじゃないじゃない。こいつは、フクロウナギといって、漢字ではフクロウナギと書いて、文字通り口部分が袋のように広がるところから名付けられたぜ。フクロウナギは大西洋、インド洋、太平洋などの世界中の温暖な海に分布し、水深550から3000メートルの中層に暮らす深海魚だ。海底から離れた中層を不活発に漂って生活する、いわゆる遊泳性深海魚の一種で、餌は主に甲殻類などのプランクトン、小型の魚類や等足類も捕食すると見られているな。ああ、これ、深海魚だったのね。道理で化け物みたいなわけだわ。って、世界中の深海にいるの？日本では宮城県などの太平洋側で見られるが、特に小笠原諸島近海の水深1300メートル付近では比較的普通に見られるんだと。比較的普通にね。最大全長100センチメートル。口は大きく開くことができ、両顎には多数の微小な歯が並び、喉袋は最大限に膨らませた場合には体に比して非常に大きな球状になるぜ。ビブは細長く、尾ひれをかき、ビブの先端には発光器が存在する。このビブの発光器をルアーのように用いて餌をおびき寄せているんじゃないかと推測されているぜ。あれね、提灯あんこうみたいにってことね。それにしても、推測なのね、それ。深海魚はまだまだ実態がわかっていないことも多いからな。実際の生態を観測することすら困難だし仕方ないんだぜ。ということで、貴重な生きたフクロウナギの映像がこちらだぜ。
なんか、こんな造形の生き物が生きて動いてるとそれだけで違和感を覚えるわね。ちなみにだ。せっかくだから、フクロウナギの近縁で、風船ウナギというのもいるから紹介しておくぜ。はぁ、え？もはやどうなっているかわからないけど、気持ち悪い見た目なのはわかるわね。資料が少なくて申し訳ないが、こんな見た目だぜ。なるほど。確かに、フクロウナギに似てるわね。フクロウナギの近縁種なだけあって、深海にいることや、ビブの発光器などの作りもほぼ同じなんだぜ。深海魚って、どいつもこいつもどうしてこう、モンスターっぽい見た目なのかしらね。本当にな。深海には夢が詰まっていて最高にテンション上がるよな。まあ、あんたの感性は知ってるけどね。さて、次に行こうか。まだ続くの。次はこちらよ。はぁ、なにこれ、この触手っぽいの何？気持ち悪。生き物？これが？なかなか芸術的な造形をしているだろ？どんな完成してるのよ。いやいや、どう見ても芸術的だろ。いや、どう見てもただの化け物じゃないの。この無数の触手がクールな生き物はテズルモズルといって、大雑把に言えばクモヒトデというヒトデの仲間である深海生物なんだぜ。クモヒトデ？ヒトデの仲間？クモヒトデってのは例えばこんなやつだな。いや、何その手足、おかしいでしょ。ヒトデってもう少し可愛い星型でしょ。星型じゃないが、触手がニョロニョロと可愛いじゃないか。言ってることが前後でちぐはぐに感じるくらいに私と感性が違うわね。ってことで、テズルモズルだが、中心部分をよーく見てみるとわからないか？ヒトデっぽい体が見えるだろ？ウェイ、気持ち悪すぎて直視できないわよ。確かに真ん中にヒトデっぽい本体がいるわね。ただ、やっぱり、全体的にヒトデの原型とどめてないんだけど、本当にこいつヒトデの仲間なの？もちろんだぜ。テズルモズルの本体はクモヒトデと同じように腕は5本あるんだ。だが、その腕はさらに枝分かれし、その枝分かれした腕からさらに枝分かれして、とそれを無数に繰り返して腕を伸ばし、形作っていくのがテズルモズルなんだぜ。腕が無数に枝分かれって、その時点で化け物じゃないの。この画像を見ればわかるだろ？中心から5本の腕が生えていて、そこから枝分かれして枝分かれして、枝分かれした細長い腕が形成されて触手となっているのが。確かに。このもじゃもじゃな触手は、腕が枝分かれしていった結果なのね。気持ち悪すぎてもう見てられないわ。そんなこと言わずにちゃんと見てくれよ。テズルモズルはユニークな姿の個体がいっぱいで見てるだけで楽しめるんだぜ。本当に個性的な奴らがいっぱいいるわね。動画で見るとすればこんな感じだな。テズルモズルは実は昔から漁師には知られた存在でな、日本では漢字でテズルモツルと呼ばれて忌み嫌われてきたぜ。底引き網にかかると、複雑な腕先がツルのように網に絡まって取れず、力ずくで取るとボロボロと腕先が折れてしまって網に残るという厄介な嫌われ者だったんだ。こんなモンスターが網に引っかかるだけでも恐怖なのに、さらに邪魔までするとか最低じゃないの。というか、よく見たら触手が微妙に動いてるわ。本当に生き物なのね、こいつ。海藻やサンゴにも見えるのに、ちゃんと生きて動いているってのは神秘的でワクワクするよな。ちなみにテズルモズルも深海生物なため、まだまだ生態などに関しては研究が進んでいないんだ。どんな餌が必要で、どんな水温などの環境が適しているのか、これからの研究で判明していくことを期待してるぜ。そうね。期待しちゃうわね。では、次、名残惜しいが最後の紹介に行くぜ。ようやくこの拷問が終わるのね。最後はこちらよ。何よ、全然普通の見た目じゃないの。身構えて損した。モンスターってほどじゃないし、むしろ可愛いくらいだわ。これってサメよね？ああ、こいつはサメだぜ。つぶらな瞳がチャーミングだよな。待って、この展開、さっきもなかった？おう、ご明察の通り、こんな愛らしいサメだが、裏の顔はこんな感じなんだぜ。はぁ、口、どうしてそうなった？あんなにスマートだったのに、口が飛び出てない。ああ、実はこのサメは口の構造が特殊なんだぜ。
こいつは、ミツクリザメと言って、ネズミザメ目ミツクリザメ科に属するサメだ。英語ではゴブリンシャークと呼ばれているぜ。ゴブリンシャーク。まさに名は体を表す、ね。日本の東京湾、駿河湾、相模湾などをはじめ、世界各地で散発的に見つけられているが、非常に希少なサメなんだぜ。水深1300メートル以上の深海に生息し、推定全長6メートル。ブレード状の長い吻が特徴で、写真や図では顎が飛び出した状態のものが多いけれど、さっき見せた通り通常時は引っ込んでいるぜ。また深海生物。ああ、深海生物だから普通に水揚げして逆さに吊るしたりしてしまうとこんな感じになってしまうようだぜ。ひえ？やばい形相がさらにやばくなってるじゃないの。深海生物のため、水圧の変化によって、自身の体重で顔は膨らみ、ブヨブヨした柔らかい体はみるみる褐色に変色、さらに大量出血により全身が赤く染まるんだと。ひえー。それにしても口の部分がやっぱり凶悪ね。この状態だとさらにマシマシだわ。でも、一体、どういう構造なのよ。最初の画像だと、完全に普通のサメだったじゃないの。どんな作りになっているか、というのは口頭で説明はしにくいな。せっかくだから動画で見せてやるぜ。あ、そういうの結構です。だから結構だって。やっぱり普通のサメにしか見えないわよね。いやー。顎、口が中から飛び出してきた。いやもう完全にエイリアンじゃないの。口が飛び出るとか面白いよな。何は露天然。ミツクリザメはその長い吻を使って海底の生物を探し出し、大きく顎を突出させて獲物を捕らえるものと考えられているぜ。長く鋭く伸びたトゲのような歯は、肉を食いちぎるというより、加えた獲物を逃がさないために働いていると推測されているな。食いちぎるんじゃなくて、牢屋とかカゴみたいに逃さないための歯ってことね。ああ、そう考えると口が飛び出すのも理解できるわ。飛び出した口で丸ごと獲物を捕らえて逃さないってわけね。だとしても、この噛みつき方。どう猛すぎでしょ。おっと、レイム。それは誤解だぜ。ミツクリザメの名誉のために言っておくが、この映像はわざとかませているだけであって、本来、人に対してむやみに危害を加えるような子じゃないんだぜ。そうなの。まあ、深海に住んでるんじゃ、私たちが出会うこともないからあれだけどね。ということで、今日はこれでおしまいだ。まだまだヤバい生き物はいっぱいいるから今度紹介しようと思うぜ。今後も何度も言うことになりそうだけど、金輪際、結構よ。もちろん、生き物の紹介ばかりじゃ飽きるからな。他にも面白そうな閲覧注意なものを取り扱うぜ。いらん工夫しないで。とも思うけど、生き物よりはマシかもしれないし、止めないでおくわ。今回のおさらいよ。まずは、オニイソメね。こいつは釣り餌とかにされるイソメの一種で、全長3メートルを超すくらいに成長するのよね。あのイソメを大きく凶悪にした感じで、いかにもモンスターみたいね。特に裏側が。次は、サーカスケック、フリンジヘッドね。どう見ても普通の魚のくせに。威嚇行動の時はこんな感じで口を大きく開くぜ。いやー、やっぱり恐ろしい形相ね、まったく。次は、フクロウナギね。こいつは深海魚で口の部分が大きく裂けているのが特徴ね。この角度で見ると、本当に化け物だわ。次は、テズルモズルね。もうね、こいつはね、生理的に私は受け付けないわ。なんで触手がこんなにもじゃもじゃとしてて、しかも全部独立して動いているのよ。こんなにユニークで素晴らしい造形なのに失礼なやつだぜ。その画像を見せんな、一番気持ち悪いのよこれ。最後は、ミツクリザメね。こいつは深海に住むサメの一種なのよね。こんな風に結構可愛らしい見た目しているはずなのに。ミツクリザメも普段とは違う表情を見せてくれるぜ。いいことみたいに言うけど、勘弁して。顎という各地自体が突出するとかおかしいでしょ。さて、今回はこれで動画を締めるとするぜ。お気に召しましたら、高評価、チャンネル登録をお願いします。では、長時間のご視聴、ありがとうございました。